02世代子持ちの嫁です。旦那の誕生日に作った超簡単に作れて可愛い餃子ピザの作り方を紹介します。一つ目はトマトソースピザです。餃子の皮にピザソースを塗ってソーセージ、コーン、チーズをかけます。二つ目はバジルソースピザです。餃子の皮にジェノベーゼソースを塗ってトマト、チーズをかけます。三つ目はマヨコーンピザです。餃子の皮にマヨネーズを塗ってコーンとチーズをかけます。180度のオーブンで5分焼いたら完成です。おつまみやおやつにもなるのでぜひ作ってみてね。